はい、皆さんこんにちは。今日もティンバーボンやっていきたいと思います。前回の続きですね。前回まあ大体の感じで初期の方は完成していますね。まず畑、そして水のポンプは2つと、水もしっかり溜めています。ペリーを取ってるのと、あとこちら側ですね、ここではしっかりと木を切るという形になってます。ただ新しい様相が出てまして、倉庫ですね。倉庫が一個一個品物を定めないといけないと。これは丸太の方と板の方も別々になっていましたので、倉庫を個別で設定する必要が出てきましたね。それと、なぜか、ビーバーさんの方で歯が欠けたというステータスがつくようになりました。それでこちらの方をちょっと見ていたら、幸福度のところに歯の砥石というのがありましたので、こちらも作っておきましょう。おそらくこれで改善されるのではないかなと思っています。ではですね、あと 2.6 日後に寒気が来ますので、干ばつですね、水の方止まってしまいますので、それまでいろいろやっていきたいと思います。ただ難易度の方が普通レベルで、さらにここで一応せき止めもしていますので、まあ初回の干ばつぐらいでは大丈夫じゃないかなと思っています。さあ、ではこのまま進めていきましょう。さあ、こちらですね、歯の砥石ができました。そして歯の欠けたビーバーさんたちが来ましたね。ああ、抱きつくような感じでそのまま歯を研いでる状態です。よし、これでもしこの、砥石で歯が治るのであれば、まあ問題はない感じですね。ああ、なるほど、こういう感じで幸福度の中にもしっかりとステータスの改善するものを作っていかないといけないということですね。よし、ビーバーさん歯を削ってる。いや、カメラワークがちょっと難しい感じもしますね。こんなんだっけな。さあ、では戻りましょうか。街づくりの方戻っていきましょう。木の方はまだある感じですね。そして緊急ポイントが77、78溜まっていますが、階段が作れるようになりましたね。よし、階段を作っていきましょう。それと次は足場なんですけど、足場には緊急ポイント100必要ですので、しばらく待ちましょう。さあ、こちらですね。詰め所の方ができましたので、木が植えれるようになりました。木はですね、カバの木、そして松、メープル、栗の木があります。これによって取れる本数と、取れる本数が多くても、なんだろう、育つ時間がかかるものとかがありますので、どうしようかな。松の木を主体にして植えていきましょうかね。ここを松の木、栗は確か後で栗の実が取れたと思うんですけど、まあ今はまあそんなに必要ないかな。よし、とりあえず2階側は栗の木にしましょう。そして残った真ん中は、木が一番取れる、本数が8本取れるメープルの木を植えていきたいと思います。これメープルが育つまでに他で木を補っておかないと、木が足りなくなってしまいますからね。しっかりと植えていきましょう。さあ、ここですね、一応チュートリアル出てましたが、だいたい終わってますね。はい、チュートリアルの方も終わっています。あと 1.2 日で干ばつの方来ますので、まあそれまでは特に動かすこともありませんので、進めていきましょう。さあ、干ばつが始まりましたね。こちらですね、もう水が流れなくなりましたので、動力がないために活動しません。水車の方も止まってますね。なんか微妙に動いてはいるけど、まあ、止まっていますね。湧き水はここから出るんですけど、ここからも水が出ていません。ということで、このせき止めですね、せき止めで 0.5 ぐらいかな、溜まってる水でなんとかこの、あ、2日間か、2日間しか干ばつありませんので、まあ問題はないでしょう。さあ、食べ物の方はどうですかね。100、そして水も大体100ちょっとですね、あるぐらいなので、まあ2日間は大丈夫かなと思います。まあ、特にすることは今のところはありませんので、このまま見ていきましょう。さあ、それと今頃気づいたんですけど、
こちらですね、ビーバーくん人参の箱を持っていますね。確か今まではそんな箱で持ち歩くことはなかったんですが、今見た感じだと全て箱にして持っていっていますね。木材系はそのままなんですけど、ベリーも箱で持っていって箱でしまってる。どこ見えますかね。ベリーも箱に入った状態で持っていってますね。ここも変更された場所なのかもしれません。干ばつの方も終わりますね。もうあと 0.21 なのでもうおしまいです。食べ物の方は干ばつ前より増えてる感じ。水の方は干ばつ前も後も変わりませんね。まあここの溜めている水が変わってませんので、まあ水は減らないでしょうね。さあまだこれが第1回目の干ばつなのでちょっと優しいですが、次回からどれぐらい長くなるかはわかりません。では普通の生活にまた次の日から戻しましょうか。さあ干ばつが終わったので、こちらの水車がまた回り出すのではないかと思います。ちょっとまだ水出てるような感じはしませんね。まだこちら水車も回っていませんので、まだ干ばつ終わってもすぐにはここから湧き出ない感じですね。水位もちょっと減ってるな。まだ水を吸い取ってますから減ってる状態ですね。まだ水が出てこない。まあ水が出てきたらこちらの方を動力を得てまた板にしてくれると思います。さあ町の方はどうかな。このままでも十分いけるような気はしますが、キャンプファイヤーぐらい置いておこうかな。キャンプファイヤー置いてビーバーさんたちの休憩する場所を作っておきましょうか。さあそれと100ポイント貯まり次第ですね、もう一個下の層ですね。こっちにあるのは何だろう、これ。あ、タンポポか。タンポポがありますので、こちらの方に行きましょう。ここも水がないと干からびてしまいますので、ここかな。滝になってる場所をせき止めて、そしてでこの下の方ですね、ここにも居住区などを作っていきましょうか。町では無職のものが4人増えてきましたね。物運びの場所でもちょっと建てていきましょうか。ここはちょっと水が来てないので、なんだ、土地が耕せませんので、ここに階段を置いて、物置の倉庫の2階を使ってですね、立てていきましょう。よし、これで OK ですね。あと5を手に入れば足場の方、作業場かな、足場ですね、足場の1段階のやつが取れますので、こちらを取って下の段にも行きましょう。よし、取れますね、足場を開放と。でまずはここをせき止めたいので、どうしようかな。まずここに足場を置いてで階段を置くか。もう一個足場を置かないと階段置けませんね。よし、こんな感じで、行きましょう。見えるかな。さあこちら横からちょっと見ていくとこんな感じですね。階段が連なってる状態ですが、この状態で作れば下の階に行けますので、しっかり作ってもらいましょう。ビーバーさんたちなぜか分かりませんけど、高さが高くてもある程度下から組み立てるみたいな感じですね。上から降らしてるのかな、素材を。ということで、別に直接そこまで行かなくてもしっかりと作れますので、まあ問題ないでしょう。問題はあとは、一番最初のこの拠点の範囲内にあるかだけですが、まだ色の方がちょっと赤く変わり始めなので、ギリ届くのではないかと思います。木材が全くないので、現在ここまでしかできていません。そして日付も結構経ってしまいましたね。一応栽培の方はしていますが、まだまだ大きくなりませんので、こちらの木が取れるまでは本当にすることがありません。木がしっかりと成熟するまで少しまた待つことになると思いますので、まあ特に変化はなく過ごしていきましょう。徐々に松の木が成熟してきましたので、木材の方ができ始めましたね。ようやくですね、前
回話したのが10日だったと思いますので、まあ5日間はほぼ何もしていません。さあこちらで丸太を板材にしたりとか、そのまま丸太を運んで、ああもうちょっとだ。もう少しでこちらの方が完成しますね。あとは板が何個入ればいいんだろう。あと板1枚でできますので、まあ、換気が入る前にはなんとか下の段にはいけそうですね。ただこれ下の段に行けても間に合わないかもしれないな。3つですね。3つ止めないといけませんので、ここの咳止めは次の換気では間に合わないかもしれません。さあ、干ばつ始まりましたが、まあ、今回は4日間ということですね。まあ、おそらく大丈夫じゃないかなと。1回目の倍ですが、まあ、大丈夫でしょう。水も一応食べ物もありますので大丈夫だと思います。まあ、こちらの咳止め、あと一旦こちらは止めて違うところに木材を回したいと思います。逆方向からですね、一応下ろして、ここに生えてる木ですね。木とこちらタンポポの方を取ってみようと思います。タンポポはまだちょっと使い道が分かっていませんので、どうしていいのかは分かりませんが、こちらを取っていくと。で、あと、下の方にも食べ物を作ろうかと思います。下と上かな？上にも作ってみましょう。幸福度の方を見ると、食べ物の欄に、ひまわりの種というのがありますので、ひまわりを作ることによって、その種で、おそらくもう一個食料となるんだと思います。まあ、機会があったらこの芋とかも作ってもいいですね。さあ、ちょっとどれぐらいの量が作れるかわかりませんが、結構早いな、植えるの。こちらをひまわり畑にしようと思います。まだ範囲がありますから、植えることは可能ですね。よいしょ。こんな感じで植えても生えるかな。さあ、これで大丈夫そうです。さあ、どうだろう。後ろ、下の方にはもうちょっと進まないとダメそうですね。まだあと3段分ありますので、こちらもうちょっと時間かかりそうです。水位の方は結構限界ですね。あと1日持つかどうかですので、おそらくこのせき止め方だと、4日持つのが限界みたいですね。まあ、ただ水4日持てばかなりある方だと思いますので、まあ、今回の干ばつぐらいは水がなくならない程度にはなるんではないかと思います。干ばつの方が終わりましたね。また水の方が戻ってくる感じです。水位の方はまだちょっと低いですが、ここ見たらわかるかな。まだ下の方に流れる程度ではありませんが、徐々に今、増えてるところですね。水高くなってきて、もうすぐこちらから降ってき、流れてきましたね。よし、これでいつも通りの生活に戻りました。4日の干ばつだけでは食材、そして水の方は特に問題がありませんでしたね。そして、この忘れてた間に緊急ポイントが結構溜まりましたので、いろいろ取っていきましょうか。どうしようかな。完全な堤防ですね。水を通さない堤防をアンロック。これとどうしようかな。食材、労働。何を取っていくべきか。木材の歯車かな。歯車の方を解放していきましょうか。さあ、これで研究ポイント81になってしまいましたが、また貯めていきましょう。木材の方どうだろう。今、松が一周するぐらいですかね。木材の方は87というぐらいあります。メープルさんの方はまだ 81% なので、あと3、4日かかりそうですかね。その間に栗の木の方が成熟して取れそうなので、しばらくこれで木材に関しては、足りないということはなくなりそうです。さあ、こちらですね。1個、下の方も届くようになりました。これじゃないや。中央からの影響力を見ると、まだ大丈夫ですね。範囲に入っていますので大丈夫です。
これなんだっけな、物資を送るところか、建築関係の、建物ですね。労働で、これも100か。この建設作業小屋を作れば少しだけ伸びた気がしますので、まあ、これも建てていきましょう。ただちょっとホームレスがいないんでね。まだいけません。よし。さあ、そしてここですね。ダムの方も開放していきましょう。今まで制作の方を止めてましたが、しっかりと水を止めて、第二拠点ですね。下の方のレベルの方にも水を溜めていきましょう。さあ、これどうしよう。今のうちに木材を切る命令を与えとこうかな。木材を取りましょう。木材を取る人の場所で、ああ、なるほどね。ここまでは行けるという感じか。よし、このギリギリの場所に建てて、ここにある木材を刈り取ってもらいましょう。もちろん倉庫の方も建てておかないといけませんので、こちらに倉庫の方を建てておきます。ひまわりの方も咲きましたね。収穫しているみたいです。食べ物の欄にひまわりの種入りましたので、これで人参、ベリー、そしてひまわりという風に食べ物が3種類になりました。幸福度の方も6になりましたね。23人中13人がひまわりの種によって幸福度を受けていますので、徐々に上がっています。どの幸福度があれかな、どれになんか能力が上がるとかいう説明が昔はあったんですけど、そちらの方はなくなったのかな。あ、とりあえずビーバーさんたちにはしっかりとした、住居ができて、現在生活の方も安定しているので問題ないのかと思います。はい、ということで今日はこれぐらいで終わってですね、また次回ですね、この続きやっていきましょう。それでは皆様ありがとうございました。